じゃあ、挨拶から、どうもこんばんは、底辺の王と書いて帝王と読む新帝王です。この時間は、深夜の部改めスパロボの部ということで、スーパーファミコン版第3次スーパーロボット対戦、ついでに左のわけのわからん人もよろ、左のわけのわからん人も、はいどうも第3次スーパーロボット対戦ですね。ネオグランゾごときフルボッコにしてある放送と題したノーリセット人生芝居、今日は、TX 第20話をお送りしていきますので、よろしくお願いします。スパロボの人生縛りはすごそうですね。第3次ね、やってます。きついですからね。一応、下に過去のね、戦績というか書いてますけど、これ2週目ですかね。1週目はもう15話で1回、アハガも落として全滅しちゃった。全滅というか、まあ、戦艦落としたらね、アウトっていうルールでやってますんで。だからこれもう2週目なんですね、言って、まあ、一応今回、ね、第20話まで進めてますんで、なんとか、ね、クリア。ファイナルファンタジーできなかった分、この後やれや。ダメですよ、この後ちょっといろいろ、また動画のアップとかで、明日の夕方ちゃんとやりますから、今度は大丈夫ですから、はい。申し訳ないですよ、それでよろしくお願いします。じゃあやっていきましょう。19話ですね、はい。182ターン。19は182ターン、まあ悪くはないんですけど、余裕とも言えないんですね。この後もちょっとね、ごめん抜けてやる。そうですか、じゃあ止めませんよ。じゃあ申し訳ないですね。じゃあやっていきましょう。どうですかね、さっきのっていうかね、止めないのか。いや、止めても抜けちゃう人は抜けちゃうですからね。まあ、じゃあ、やめてください。違いますよ。だからやめないでくださいよ、じゃあ。ね、今日は無理でも、明日はちゃんとやりますから。もうちょっとね、育成ももう、死んではいないんですけども、この辺今から育成してもしょうがないんで、もう、ダメなやつは切り捨てていかないと、もうロベルトもいらない。クリスもいらない。アポリは死んでる。明日は忙しいのだ。そうふや言っても無理ですよ、ちょっと。まあ、集中持ってるから使えなくはないんですがね。ね、使えるかな。まあ、ダメ元で使ってみるのはいいんですが。ただ、このシナリオはそんなに言うほど余裕ないっていうか、ねえ、エマとエルで。スレッカーもういらない。こうは一応ね、育成してますけどね。で、キース、どっちかですね。キース、もうちょっと、キース100式にしてみましょうか。いや、怖いかな、言って。使ってもしょうがないかな、ダブルゼータ L で。で、さやかさんダイヤなんで、ルーが空いちゃうか、まあなんか乗せるにしても、あんまりいい機体ないですね。マーク2、今回お休みかな、ルーは。うん、アームロ、シーブック、リガーズ、もうこの辺も決めませんからね。明日は暇すぎて寝るのに忙しい。どういうことですか、寝るのに忙しいって。暇すぎるのはじゃあ明日でいいじゃないですか。じゃあ問題ないでしょう、うん。とりあえずこれで、まあ、編成はいい。パワーアップ10万ですか。言ってそこまででもないんですよね、まあ。わけのわからんことを言うな。わけのわからんことあなたでしょ、言ってるのは。メタスどうだろう、もうちょっと上がる、うん、ちょっとね、この辺から全体の底上げも測らないと。2600、いやもういいかな、うん、リガズイもそこまでだし、ディージェもね、100してもうちょっと上げ、2万か、 F91 も2万、あ、ニューガンダも1万、1万のやつもうちょっと上げときましょう。2万はちょっと、うん、お金が。ダブルゼータ1万。
サイバスターは1万。もう言ってね、結構もうヒットポイントぐらいしか、やっぱこのゲーム上げる要素ないと思うんですね。ダイアナも必要あるから、いらないっちゃいらないですけど、まあ一応限界はちょっと上げときましょう。多分こんなもんでしょうね。多分このシナリオ短いんですぐ終わると思うんで、まあやっていきましょう。ただすぐ終わるんですけど、難易度としては多分高いと思うんで、ちょっと僕もねあんまり今日ダイアナの円改造して、ダイアナね14個目さんいらっしゃい。いや改造する必要ないでしょう、申し訳ない、ちょっとお金そんな余裕ないんでごめんなさいちょっとスルーさせていただきます。はい、これでなんとかやっていきましょう。はい、ゲームオン左しか出てないゲームオン左しか出てない、本当ですか、ちょっと待ってください。いやそれだとね、ゲームオン左しか出てない。はい、サボテンさんいらっしゃい、ちょっと待ってください。左ですか、左キャプチャーのせいですか、ちょっと待ってください。はい、出た、どうですかね、これで出てました。ちょっとなんかね微妙な端子の接触で結構危うい状況なんだよ。これでいいんだ、いやちょっとあれかな、なんか不安定、いやちょっと荒れてんの大丈夫かな、問題ない。まあとりあえずこれで始めましょうか。はい、さてそろそろ来るかな、何が決まってるだろう、敵だよ、だいたい体験突入っていうと敵が出てくるって相場が決まってんだから。敵です、独自の方向、ほーら来た、あでも奇数は1だけです。1だけ、どういうことだ、どういうことでしょうね。はい、第20話、リュウネそしてバルシオン、よろしくお願いします。あ、10機か。出せるカードも少ないですね。追加数。ちょ、落としません。まずい、ちょっと映像が、ごめんなさい。今日ちょっと、ちょっとごめんなさい。これ、大丈夫かな、あんまり出してもしょうがないですかね、言っても。ただ、育成できるほどのね、余裕も、ないですかね。ブルーがちょっと今日お休み。キース、ダイアナ、ダイニー、マジンか。この辺ですかね、もう。いや、DJ どうだろうな。いや、ギガ水出せないし。帝王さん、マジでスカイプ入れておかんか？いやー、だって入れる。ねえ、必要性今んとこないでしょう。なんかね、確かにオンラインゲームとかやるならそういうね、スカイプいるかもしれませんけど、ごめんなさい、今んとこは入れる予定ありません。これでいいかな。はい、ようやく会えたわ、ロンドベル。誰だお前。私の名はリューネ・ゾルダーク、あんたたちに殺されたビアン・ゾルダークの娘よ。ビアン、どっかで聞いたような名前だな。バカ、ビアンといえば DC の総帥だった男だ。そういえば娘がいるとか言ってた。詳しく知りたい人は第2次スーパーロボット体操買ってくれ。えらい露骨なね、宣伝ですね。違いますよ。あんたらにとっては敵だったんだろうけど、私にとってはたった一人の親父だったんだ。そりゃいい親父とはお世辞にも言えなかったさ。でもね、肩はつけさせてもらうよ。よせ、そんなことをしてどうなる、復讐は復讐を呼ぶだけだぞ。知ったようなことを。へえ、ビアンのおっさんの娘っていうからどんないかつい顔かと思ったけど、結構可愛いじゃないの。
な、何を言っている、おや、こいつ時間って順調だな。ところでちょいと聞きたいんだけどよ。なんだ、お前 DC のメンバーなのか。今の DC は親父の作ったものとは違う。ザビテの独裁組織、あんなものとは一切関係ない。だったら今そこに出現しようとしているのは何だ。え、ほう、面白いものがいるではないか。あれはバルシオン、ギューネメ、木星から帰ってきたか。 DC の舞台、お前本当に DC とは関係ないのか。くどい、それほど言うのは証拠を見せてやる。おっと、ああ、マップ兵器だ。サイコブラスターが。おっと、当たった、当たったね。何？ギューネ、貴様は何をする？裏切ったか。裏切りだって？裏切ったのはあんたたちだろ。親父が作った DC や毒ガスなんて使わなかったはずだよ。何のことだ？とぼけたって無駄さ。バスクのやつがサイド5で裏切り者を消すために毒ガスを使った。関係ない人を大勢巻き添えにしてね。くく、それがどうした。所詮我々に組みせぬものは遅かれ早かれそうなるのだ。許せない。え、でこれでスタートね。え、これ一応ね、もうこのシナリオとしてはこいつだなって。マジか、予定を最低だな。次回も僕じゃないですよ。このシナリオとしてはこのたったハッチね、潰せばいいんですけど、でこいつをね、なんとか生かせばシナリオクリアで味方になってくれるんですけど、問題こいつをね殺さずに何とかするためには結構難しいんですよね。言ってる、もう記憶は、あ、違う、強しね、結構ね、言ってハイメガキャノンとかね、クロスマッシャー1800、やっぱ強いですね。これをなんとかね味方に引き入れてマップ兵器でってとこなんですが、問題はこれをどうやってしのぐかですよね。言って、ね、まあ単純に近づけばね、このまずガブスレは絶対、待って、1,2,3,4,5,6,7,8 届くんですよね、これ、うん、だ最低でもこの2体だけは1,2,3,4 1,2,3,4,5,6,7,8 ね、ここでなんとか届くようにしたいんですよね。ここで、うん、そうすれば絶対この2機はこのアーガマ狙ってくるでしょうから、ね、言って走行は130って紙みたいなあれですからね。問題はあとはこれをどう迎撃するかですけど、できればねこいつらも近づけさせたい。132、115、12345、ちょっと無理だな。でもね、123456、どうにかねおとりにつけさせたいですね。こっちも132で、この問題はこれですね。ラフレシアが射程7で10発で123456、いや、ちょっとこれ難しいな、本当に。ちょっと、うん、どうね、出す、どうやってこれを削るか、うんね、どうにか、ね、こいつで、98765432100、これでここは大丈夫。ここでマップで当たればいいんですが、とりあえずね、まず、ま、バルシオーネを突っ込ませないためには、ここでこいつらに削ってるおとりをどうにか、うん、あえて落とさせて動かせないってことですね。で、問題は、どうあれするかですが。
1,2,3,4,5,6 ここで怖いかな。誰かなんかね、おとり出したいんですね。これ戦艦に収容されてるからね、集中も使えないんですよね。言ってゲッターですらね、これ変形すらできないですかね。ゲッター出して怖いですね。よく考えると、そう考えると、一機はまあ削りに倒していいんでしょうけどね。残り、どうかな。ライディーンで落として当たるかな。 91%、邪魔すんじゃないよ。こいつら私が仕留める。あんたらの相手は後でやってやるよ。一応なんかね、この竜年にも攻撃はできるんですが、攻撃したら仲間にはなってくれないらしいんで。寒いんでこたつ入れてみた。布団なし。寒いですか。もうでもそんな時期ではありますよね。誰でもいいんですよね。もう言って今のメンツ。レベル高いですからね。ニューガンダムでいいかな。バルカンで落としてもらって。あれ今回メタス出してない。あら、やっちゃった。回復1機だけ、もしかしてね。ブルーガも出してないし、あれちょっとまずいんじゃない。言ってこれもな、魔人があれだし、集中されたら怖いんですよね。大丈夫と思いたいんですが、とりあえず1ターン目終了します。はい、そこ狙う。まずい。ちょまずいまずいまずい。いや、まずかないけど、ある意味まずい。てか反撃まずい、変えてない。まずい。ちょっと待って。ちょっと待って。落ちないで。危ない。ちょっとこれ届かないですよね。言って。あれ。危ねえ。まずい。アーガも狙われなかった。百姓が狙われた。これは想定外。おっと。まずい。くる、
ついな。回復が全然、うん、60。当たるけど。で、そこを狙うか。当たってね、当たってね、落としてね。反撃されたら、いやー、よしよし。こっからっすね。マップ兵器は撃てるんですが、ちょっと難しいな。っていうか、キーさんもやばい。ど根性使わないと。暇。暇ですか？いや、そんなこと言われて、僕に言われてもしょうがない。ちょっと待って、1,2,3,4,5,6。これなんとかしたいですね。まずはね、こいつで。マイク小さいぞ、ブツブツ何言ってるかわからん。マイク小さいですか？いや、マイクはこれが一応マックスなんで、音量、うん、6543210123456654321で、ごめんなさいね、うん、マイクが小さいって言ってももうマイクの音量これでマックスですからね、うん、もうこれ以上はちょっとどうでしょう、小さいですか。じゃあ口の中に入れて喋れ。無理ですよ、無理ですよ。これでしょ。ただね、音量どうでしょう。これで大丈夫ですかね。多分ちょっと、うん、やかましい。それで行ってみよう。これで行ってみるんですか、うん、多分これで本当に限界マックスだと思うんで、うん、いや口の中ではしゃぶりませんよ。で落ち、当たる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 、うん、なんとかね、こいつらを、まあ、こいつはいい、こっちがね、ちょっと間違って食べてしまうのか。違いますよ、食べませんけど、どうしような。123456だし、あ、どうも、広告ありがとうございます。提供、昭和様さん、ネオグランズにフルボッコされる方法層はこちらです。いや、そんなことないですよ。多分ね、ネオグランズに到達する前にボコボコにされて終わっちゃいますから、うん。それはないです。どうしよう、これ。もう、落とすしかないですね、言って。うん、初見です。お邪魔します。はい、どうも。すいません。ちょっと、ケイさんですか？はい、どうも。いらっしゃいませ。はい。スーパーファミコンの第3次スーパーロボット対戦の、はい、縛りプレイ、ノーリセット、人生縛りやってます。はい。よければご視聴ください。どうしようかな。言って当てるしかないですからね、もう。根性よくないけど、ご視聴してるぞ。よくない、何ですかその意味が分かりません。半年前までこれやってたな。あ、本当ですか。
ね、僕もね、言って、この配信で、ね、20年ぶりぐらいにやったんで、うん、ちょっと最初はね、なかなか。波乱万丈のステージわかる？はい、もう、過ぎてますけど、ありましたよね、うん。第10話でしたっけね、噂の波乱万。あの難易度高いやつ。うん、結構高いですけどね、うん。ね、結構言って、うん、2周目は結構ガチでゴリ押ししてクリアしましたけど、うん。どうしよう、いや、宇宙じゃ、ね、弱いんですよね、もう。どうしようかな、でも、落としたいんですよね、うん。ゲッターで、これで削ってくれれば、うん。残るか、まあ残らないんですけど、いや、いいのかな、残っていいのかな、いや、これエルが当ててくれないと本当に大惨事になりかねませんよ。キューネが風前の灯火ですからね。待って、集中、あと1ポイントやばいから根性、あとはもうひらめき使えないのか、もうひらめき、まあいいや、これで、うん、どうにか2機当たって落としてくれると、うん、当たれ。あのテンプファーとかが出てくるところ、難易度高いけど。うん、高かったと思います、僕も。うん、これどうしよう、アムロで落とすしかないか、もう。これで1、2、3、4、あれクリアしたところでさ、データ消えたんですよ。うわー、それは悲しいね。僕わかりますよね、スーパーファミコンでね、バッテリーですか、電池切れたらセーブ消えちゃいますからね、うん、僕もね、そういうこと今ビクビクしながらやってますけど、一応今のところは、うん、データ消えずになんとかね、無事にここまで進めてるというか、うん、いやー、何度かやってるんだけど、はい、波乱万丈より先に進んだことまだないんですよ。それはセーブデータが消えるって意味ですか。悲しいですね、本当にそれは、うん。ついてないというか、うん、これどうしような、マジンガーで。ブレストファイア1100の1250、2300の、まあ、3割引きとしても、1700ぐらいは当たると思うんですよね。これまでに4回流行り直してますね。うわー、悲しいですね。セーブその都度ね。どうしよう。初見です。スズクの電池交換とかしないんですか？はい、3時結構したでした。一応。いやー、来るものがありますね。はい、ね、電池交換はできるっちゃできますけど、いや、僕は、まあ一応このカセット自体まだね、配信始めてからデータ消えてないんで、特に電池交換とかせずにやってますけど、うん、一応なんかね、電池交換できる方法もあるらしいって話ですから、うん、これで、落ちるかな、残るかな、落としてくれるとありがたいんですが、うわ、残った。マジか。きつー。590か。35、40。あ、え？あ、アムロ36か。ね、アムロって36でね、反応130超えるから2回コードになるんですね。よかった。ね、これ。もうあの厄介な射程7はどうにかしてぶっ殺さないとっていうかね、ヒットポイントどんぐらいですかね、ラフレッシャーって。半年前に電池交換の道具揃えたけど、はい、一度消えたらやり直しする気力がそんなこと言わずに、僕だってね、15話で全滅して最初からやり直してね、今なんとか頑張って
まあ、まだ20話ぐらいですけど、うん、まあね、そういうの考えたら本当は、うん、ちょっと待ってください。ね、9876543234、これどうだろう、狙われるかな、やっぱり107は。で、これで1,2,3,4,5,6 当たるけど、うん、ちょっと邪魔ですよね。これで、うん、1,2,3,4,5,6,7、うん、こいつが6だから 1,2,3,4,5,6、ちょっと待って、 1,2,3,4,5,6、 いやでもこれ落とすとあれだし、いや落とさないときついしまずいですねこれさやかさんでね、当ててもらうしかないかもですね、言っていやマジンガーダブルゼーザーが、まあ、ゲッター平気、ニュー平気、大丈夫大丈夫、さやかさんならこれぐらいだったら、うん、必中と幸運で落とせるでしょうから。100、当たって落としてね、落としてね、落としてね、冗談抜きでマジで、うん、よしと。で、あとこいつかね、34ライデン気合い入れて集中かな。あ、違う、こいつ確か射程が3しかないんですよね。ねえ、3しかない、結果モビルスーツですか、これ今4だから、そっか、これでゴッド交換で当ててくれればいいんだ。あったれ、あったれと。100パー。で、削って、とどめをなんとかゼータで。よしよし。ベルガギロスは欠陥機だったのか。そうです、欠陥機です。なんと射程が3しかありません。ねえ、今時射程が3って。なんで、これをなんとか自動で、うん。一応、ね、予備で熱血でこれで1600、当たれば落ちるんでしょうけど、いや走行700か、結構すごいですね、高いな、うん、でも柔道は攻撃力結構高いから、俺もなここまでな、はい、進めてないやお気持ちは分かります、当たってくれよ頼むよ、落としてよ、100、うん、熱血なら大丈夫でしょう、確実に、うん、オッケー、うん、まあでもほらね、進めたいって本当に気持ちがあるの、あのスーパーファミコンじゃなくてもね、なんか今実機じゃないですけど、あのレトロフリークってやつがね、なんかあるらしいですからね、それにまあちょっとあれですけどね、あのデータ吸い出してやればもうデータが消えるリスクはないみたいですよ。あ、広告ありがとうございます。K さん、俺もな、ネオグラゾンに会いてえな。ねえ、うん。ね、まあ、レトロフリーク。レトフリ持ってるぞ。あ、ほんと？茶さん持ってんですか？でもあれ高いですからね。ほんと、2万円ぐらいしますからね。うん、レトフリもワンチャンあるんですけど、はい、私テレビがないんですよね。テレビ、いやだよ。テレビぐらいだったら、だってね、まあそんなに高くはないでしょう。使ったことないがな。本当ですか、もったいない、僕に売ってくれません格安でねえ、うん、まあとりあえずいいや。ブブスブにで接続してパソコンでゲームやってるんすよ、うん、あ、僕と同じですね、じゃあ、うん、ね、僕もレトロフリーク欲しいんですけどね、レトロフリークの配信環境がないんでね、今実機でやってるんですよ、すごいね、僕とそっくりの境遇ですね。
まあ、僕の場合お金がないっていうのがね、一番の難関なんですが、うん、まあとりあえずこれで2ターン目終了。大丈夫かなこれ。ちょっとレトロフリークをパソコンに接続するためのググスブさんあたりが2万くらいするんですよね、はい。そうなんですかね。あの HDMI キャプチャーでしょね、結構しますかね。うん、大丈夫かなこれ、落ちないかな。あ、間違えた、セーブしちゃった。レトフリと合わせて45万。4、5万ですか。うん、そうですよね、高いですよね、まともにね買うとなんと。アーガマ、よしよし、いやいいいい、アーガマならいい。よしよし。あー、攻めるのバカじゃん、攻めるのバカじゃん。ディバインアーム何それ、大丈夫これ、一回で落ちないでしょうけど、まずいよこいつ、ヒットポイントあるんですよね言って。それだったらスフクの吸い出し使ってきた方が安くつきそうなんですよね。あー、そうなんですか。スイッチとプレステ4売れば買えるくせに。何のことですか。はい、54個目さんいらっしゃい。そんなね、キャプチャー売って買ってスイッチと PS 売ったら意味ないじゃないですか。これどうなの、回復ってできんの。ダメですね、修理できないですね、これもう死んだらおしまいですね。てかお前そこにいたら僕100式せっかくここいたのに意味ないんですけどねえ、これどうしよう、もう気力が足りない、アカシックバスター気合、いやこれ本当に落ちたらシャレになんないんですけど、言ってもこれこっからで削れるんですか、本当にちょっと不安になってきました。まずは手堅く、てかラフレシアってなんかありましたっけ、ユニット。俺もな、サイバスターの勇士が見ていなかった。頑張ってください、お金なんとかして。夢起きたら続行不能でやり直しでしょ。いや違いますよ。別にそんな縛りはありませんから、はい。56個目さんいらっしゃいね。落ちたら落ちたでしょうがない。今回はご縁がなかったってことで。これどうだ、このターンで落とせるんですかね。いや電池交換するやる気を出したらいけるんすよ。じゃあ電池交換しましょうよ。そんな未練がましく言うんだったら電池交換やってやりましょうよ、一緒にスパロボ。くぅ、ラフレシアって一目でいくつね、え第3次のね、醍醐味っちゃ醍醐味ですけどね、敵のヒットポイントがね、1万超えると全く不明っていうのが、これ大丈夫かな。だってアイフィールだからビーム兵器全然通じないでしょ。っていうかまずい、これスーパーロボットまずい。9900、なんとか見えた、数字は見えたけどね、これこれちょっと待ってください、あのね、ビーム兵器が効かないでしょ、ゲッタービーム大丈夫ですかね、そういったこともちょっと、でももう行くしかないですよね、もう。ね、加速、熱血、いや、最悪、ゲッターとどめですよね、幸運。待って、1、2、3、4、5、6、いやまずいなこれ。サイバースター下手したら当たっちゃうか。ゲッター2で殴る羽目になりそうな予感。どうですかね、殴る羽目。いや、ビームって効かないんですかね、ラフレシアって、アイフィールドって。そこはちょっと怖いし、うん、これ当たっちゃいますよね多分。そっか、だからマップ兵器も下手したらこれ当たんないってこと。ビーム兵器ですよね、これビーム兵器かどうかの区別もつかないかも。そっか、アーガマ使えないんか。じゃあもう行くしかないですね、もう。アカシック、いやこれ100足んないですかね、もう。アカシックバスターどう見てもビーム兵器じゃないから、うん、うわー嘘、64、
まずい、まずい、まずい、まずい。嘘でしょ、これ当たってくんないとまずいんですけど、言ってるの。かわしたまずい、10年の命が風前の灯火。まずい。しかも当たるし、もう。やばい、やばい。9000結構多いぞ。残ってるぞ。しかも邪魔だしさ。もうあとね、2人、こいつ邪魔なんですよね、言って。ね、ゲッターとマジンガもう火力ないでしょ、でも。いや、これ、どうですかね、アキラ、気力は125足んないし。気合で当てるしかないでしょ、もう。ライディーンの命中補正で、なんとかするしかないですよ、もう。これ全然足んない。ダメだ、ダメだ。10年死んじゃう、落ちちゃう。まずい、ミスった。これでどんぐらい ?2000 ぐらいいってくれるんですよね、当然。2400? ははは、怖かろう。いや、怖かろうです、本当に。うわー、きつい、きつい。もうこれ回復するしかないですよな。これどうすりゃいいんだね、ゲッターじゃもう削れんでしょう。ゲッターでどんぐらいいくって話だし、いやもうダメっすよね、もうこれ攻撃のパターンっていうか、ダメでしょ、4000ぐらいでしょ。あ、うわ、ダメ、アイヒウィルドダメ、ゲッタービームダメ、嘘、ちょっと、やばい、このシナリオやり直したい。今からでも遅くないからやり直したい。嘘でしょ、ダメでしょ、F91 とかね、ゼータとか、モビルスーツなんか出すべきじゃないんですよ、コンバトラー出すべきだったんですよ。しまった、ラフレッシャー恐るべし。終わった。もうこれダメだ。ゲッターツ、だからゲッターツで、あと、ライディーンとね、サイバースターと、あとゲッターで、やるしかないでしょ、もう、もう多分、9には落ちます。もうこいつら何の役にも立たないじゃないですか、言ってね。ビーム兵器じゃないと当たんないんですから。いや、そりゃ、アイフィールドね、崩せばっていうか、アイフィールドって何でしたっけ、エネルギー消費ですか。ねえ、死にましたね。まあ、味方じゃないから、戦没者ないから、僕には関係ないですから、いいんですけど。いやー、これはちょっと、予想外というか、メガバズーカもダメなんでしょ、これ、ビーム変器なんですかね。待って、9876543、いやダメだ、どうせあれなしも。あー、具だった。これもっと本当にメンバー厳選すべきだったんですね。今更手遅れですけど。あー、嘘、やり直したい。第3ターム終了。うわー、やっちゃった。おっと、いやでもダメなんですよね、あっちがね、アハガマ狙ってもね、牛乳が消しかけるでしょ、言って、終わった。バカだね、自分から100ですもんね、もう奇跡起きない。まあナイス削りってことで、さようなら牛乳さん。選別です、お疲れさん。いやー、もっとガチでやるべきでしたね。いやー、有名なんていなかったんや。そうですね、そう考えましょう。もっとポジティブシンキングに行きましょうね。そうそう、有名なんていなかった、でもこの残りのメンツでもあと5400削れるんですかね。これ1000ぐらいでしょ多分。
ニューでも1400はいくか。すごくどうでもいいんですけど。はい、何ですか。何でしょうか。ファンネルってビームじゃないんですね。うん、ビームじゃないんです。うん、ビームじゃないんです。うん、だからまあね、ニューガンダム第3次では重宝するんでしょうけど、ね、厳密にはビームなんですけど、ゲームではビーム兵器じゃないんです。それもゲッタービームがビーム扱いされるとはそっちの方がびっくりですよ。まあなんとかダメージは届きそうですね。それはいいんですが、じゃああとはもうライディンで削って、うん、名前からしてビームですからね、ゲッターは。いやそうですけど、でもほらね、ねスーパーロボット対戦 F とかだとね、あのポセイダル軍のね、ビーム兵器とかには確かゲッタービームってビーム軽減効かなかったような気がしたんですけど、気のせいかな。あーやっちゃったよな。まあ、ゲッターでしかいないでしょうね。37だし、35、40。ね、このゲームは、ゲッター、まあ、ラフレシャー、金うまいですからね。待て、必中。幸運。一応予備で熱血、まあこれで落ちるでしょう。でドリルパンチでもいいかな。いや怖いかな。いやゲッタードリルでいいや。はい、お疲れさん。いやーまじゅいやーもうちょっとちゃんと下調べしとけばね、スーパーロボットメインで行って落とせたんでしょうけど、いやー雑でしたね、申し訳ない。とりあえず資金6万はアーザース、うん、く覚えといてこの敵は撃たせてもらう。あー逃げちゃった。アキラさん、ミスター神宮寺、ライディーンの新しい武器の開発に成功しましたよ。本当か。そりゃすげえ、やるじゃねえの猿丸大先生。一つはゴーガンソードといって、ゴッドゴーガンの弓の部分をソード状に使えるようにしたものです。これならゴッドブレーカーよりも強力です。もう一つはエネルギーカッターといって、ゴッドブレーカーの剣先からエネルギーを放出し、相手を切り刻む武器です。エネルギーは食いますけど、かなり強力な白兵製武器になりますよ。さすがだな、サルマル大先生。頼りになるわね、サルマルさん。また新しい武器の開発もよろしく頼むぜ。体験突入準備整いました。よし突入ということで、はい、第20話どうもお疲れ様でしたということで、はい、今日の配信はここまでということで。